そしてこの日、秩父ヶ浦町内会の皆さんと交流を深めたいとやってきたのが、同じ町内会にある岩永学園心カレッジジャパンの生徒と職員の皆さん。歌や踊りを披露しました。心カレッジジャパンは昨年10月に開校した日本語学校です。現在、インドのミゾラム地方やインドネシアからの留学生ら合わせて35人が寮で共同生活を送りながら日本語の習得を目指し学んでいます。この日は地域の皆さんに学校を身近に感じてもらい、住民の皆さんと交流を深めていきたいと出演しました。出身地インド・ミゾラム地方の民族衣装を身にまとい、現地の教会で歌われている歌を響かせ魅了しました。学生たちはこの他にもバンブーダンスを披露。町内会の皆さんもダンスに合わせてリズムを取ったりと、会場は楽しい雰囲気に包まれていました。来てみてですね、校長先生がお話しされたように、海が拾うわ、タバコの吸い殻拾うわ、挨拶はよくできるとか、そういうことでですね、歓迎ムードにあると思っております。今日はこの地域のですね、会長さんから招待をいただいてですね、ようやく地域に学生を紹介することができました。今日を機会にですね、道で会いましたら手を振って挨拶しなさいと学生に言っておりますので、皆様にもどうぞ学生会いましたら声かけをお願いしたいと思います。先ほどのソフトボールや、それから年末の交流会、そういったものでもう名前まで覚えていただくぐらいにですね、交流を深めていきたいと思います。こんにちは。私は日本での夢に向かって努力する学生たちの姿に、地域の皆さんの温かい応援も感じられたこの日。同じ町内会で暮らす住民と学生たちの交流は、これからもさらに深まっていきそうです。ありがとうございました。